ペイちゃんお疲れ。これ地図来てたよこれ。ありがとう。おーい。え、どないせえ言うね。しゃー、今日もうまく入ったわー。しゃ、おろしに行こう。おいちゃん、え、おいちゃん運転めっちゃうまいな。え、川村さんとこのトラックめっちゃかっこええな。河村ジャンキーさすがだな。